と我らの祈りを聞き入れたまえ。私たちの父である神よ、あなたのもとに集う民を顧みてください。あなたは水を作り、大地を潤して豊かに実らせ、人々が永遠の命に生きるものとなりますように、私たちの主イエス・キリストによって。アーメン。あなた方は神の子の自由に生きるために罪の技を退けますか？退けます。罪に支配されることがないように悪を退けますか？退けます。神に反するすべてのものを退けますか？退けます。あなた方は天地の創造主、全能の神である父を信じますか？信じます。父の一人子、乙女マリアから生まれ、苦しみを受けて葬られ、死者の地から復活して、父の右におられる主イエス・キリストを信じますか？信じます。聖霊を信じ、聖なる普遍の教会、聖との交わり、罪の許し、体の復活、永遠の命を信じますか？信じます。私は父と子と聖霊の皆によってあなたに洗礼を授けます。私は父と子と聖霊の皆によってあなたに洗礼を授けます。私の